球の王者を決める戦い日本シリーズが開幕します。京セラドーム大阪です。オリックスバファローズ対中日ドラゴンズの一戦。ドラゴンズマウンドに上がるのは先発の大野。さあバファローズ打線はどうやって攻略していくんでしょうか。注目の立ち上がりです。さあここから裏の攻撃になっていきます。西さん、こういう試合ですから初回から攻めていきたいですよね。うん、そうですね、はい、インサイド落ちました。ヒットになった。先制のランナーが出塁していきます。ノーアウトランナー一塁です。バッターは新井。ヒットでランナーを一塁に置いています。マウンド上大野、そしてキャッチャーは清水。このバッテリーをバファローズ打線がどう攻略していくか。西さん、このあたりいかにピッチャーを打ち崩していくかも注目ですよね。打線が機能すれば相手ピッチャーを攻略するだけの力を持ってますからね。走ってきた。2球目打ちました。ここは打ち上げています。大野抑えてワンアウト。バッターは注目のルーキードレイパー。ワンアウトになっています。打った打った瞬間確信したか。ぐんぐんだ入った。先制のツーランホームランです。オリックスバファローズ白球高々と舞い上がり京セラドームのスタンドに消えていきました。バファローズ先制しました。2対0になりました。いや完璧に捉えました。見事なホームランです。そうですね、体をうまく回転させてライトスタンドにボールを運びました。しっかり振り抜けてましたし距離も完璧でしたね。いきなりのホームラン、あっという間に先制点が入りました。バッターは DH 小栗。バファローズ見事先制点を挙げています。西さん、先ほどは鮮やかな先制点でしたね。うん、そうですね、理想的な形ですよね。さあこの勢いをこのまま続けることができるか。ファウルになります。内に持ってきました。またファウル。打った。これもいったか。伸びていく。どうだ。入る。ライト見送った。ソロホームランが出ました。白球高々と舞い上がり京セラドームのスタンドに消えていきました。追い込まれてからの変化球、しっかり踏み込んで引っ張った打球、スタンドに放り込んでいます。追加点が入りました。オリックスバファローズ3対0。いや完璧に捉えました。見事なホームランです。そうですね、今のバッティングご覧いただきましょう。いや本当にうまく反応しましたよね。このゲームは打撃戦となっていくんでしょうか、それとも一方的になるんでしょうか。バッターは九里。バファローズさらに得点を上げ引き離しています。初球ボール。まあ、ここは狙っているボール以外は手を出さないでしょうね。なるほど、そうです。痛烈な打球、スタンド入った。ホームラン、ソロホームランが出ました。白球高々と舞い上がり京セラドームのスタンドに消えていきました。真ん中に入ってきたストレート、思い切り引っ張った打球は特大の一発となりました。追加点が入りました。オリックスバファローズ4対0。いや完璧に捉えました。見事なホームランです。そうですね、体をうまく回転させてライトスタンドにボールを運びました。しっかり振り抜けてましたし距離も完璧でしたね。立ち直るきっかけを与えません。初回から優位に立っています。バッターは注目のルーキー金村。バファローズホームランで得点を挙げています。打ちました。ショート取った。アウト、ツーアウト。バッターはブライアント。ツーアウトランナーありません。さあ2球目は何か。打ちました。亀沢一塁アウトで3アウトチェンジです。しかしこの回バファローズ3本のホームランが飛び出しました。1回終わって2回裏に入ります。バファローズの攻撃、バッターは注目のルーキー古久保。バファローズリードで打ちました。いい当たりだ。大きな打球になった。センターバック、センターバック入った。ホームラン。
ソロホームランが出ました。白球高々と舞い上がり、京セラドームのスタンドに消えていきました。初球でした。打ち返した打球は大きな当たりとなってスタンドに届いていきました。追加点が入りました。オリックスバファローズ5対0。いや完璧に捉えました。見事なホームランです。そうですね、ご覧いただいています。うまく捉えたバッティングです。そうですよね、最高の結果を出してきましたよね。またしても点が入りました。序盤で早くもリードを広げています。バッターは牧。バファローズホームランで得点を挙げています。手が滑ったでしょうか。打った高く上がった。この当たりはどうか。左中間を深々と破りヒットになりました。バッターランナーは二塁まで進みました。ノーアウトランナー二塁です。打順は1番に帰ります。バッター水口。まあ序盤でここまで点差が開きましたけど、まだ何があるかわからないんで手を緩めずにいってほしいですね。さあ2球目打ちました。ここはフライになっています。ショートが構えます。取ってワンアウトです。打席には2番バッター新井。先ほどの打席は内野フライに打ち取られています。ワンアウトになっています。結局ランナーそのままです。打ちました。ライトに大きな打球、ライトオーバー。セカンドランナー三塁を回った。セカンドランナーホームイン。バッターランナーは二塁でストップ。バファローズ1点追加します。ライトオーバーのタイムリーヒット、6対0になりました。バファローズなおもチャンスです。打席には3番バッタードレイパー。先ほどの打席で先制となる。打った。センターに大きな打球、伸びていく。どうだどうだ。センターオーバーのヒットになりました。セカンドランナーホームイン。バッターランナーは二塁まで進みました。バファローズ1点追加します。センターオーバーのタイムリーヒット、7対0。バファローズリードを7点に広げています。変化球を見極めます。次が2球目、中へ決まってこれはストライク。ファウルになります。打ちました。キャッチャーが構えます。ファールグラウンドで掴んで2アウトです。5番バッター栗。先ほどの打席でソロホームランを放っています。いやナイスホームランでしたね。打ちました。高いバウンド取った。一塁送球します。一塁アウト、3アウトです。しかしこの回バファローズソロホームランで追加点を挙げています。2回終わっ、これから3回の裏、バファローズの攻撃です。そしてドラゴンズはピッチャーが変わります。藤島が2番手としてコールされています。西さん、今日は打線が非常に頼もしいですね。ご覧になっていかがですか。いや本当ですね、今日は面白いように打ててるんじゃないですか。そうですね、この後もどんどんとヒットが出る、そんな予感です。外、これは外れます。ボール先行です。外れていきます。ストライクが入りません。ここは1球見ました。5球目は何で来るか。フルカウントになっています。ファウルです。打った。強打、掴んでワンアウト。7番バッター、ブライアント。先ほどの打席はセカンドゴロに倒れています。ワンアウトランナーありません。初球大きく外れています。2球目は何で来るか。変化球が低めに外れます。ボール先行です。147キロ。打ちました。ライト下がっていく、下がっていく。そのままスタンドに入りました。ソロホームランが出ました。この京セラドームに美しいアーチを描いてみせました。三塁回って今ホームイン、8対0。いや完璧に捉えました。見事なホームランです。そうですね、バッターボックスは8番古久保。先ほどの打席でソロホームランを放っています。いやナイスホームランでしたね。はい、ここは気持ちよく打席に入ってるでしょうね。そうですね、バファローズホームランで得点を挙げています。ライダー外れます。打ちました。
レフト下がっていく、下がっていく、入った、ホームラン、ソロホームランが出ました。この京セラドームに見事なアーチを描いてみせました。今ゆっくりと打ったバッターホームイン、9対0。いや完璧に捉えました。見事なホームランです。そうですね。9番バッター牧、先ほどの打席でセンターへのツーベースヒットを放っています。バファローズホームランで得点を挙げています。これが2球目、低めはボール、打ち上げた、この打球はフライになっています。ストレートに詰まってツーアウトとなっています。打順はトップに帰って水口、先ほどの打席は内野フライに打ち取られています。ツーアウトになっています。初球空振りです。打った、取りました、スリーアウトチェンジ。しかしこの回バファローズ2本のホームランで追加点を挙げています。3回終わってオリックスバファローズ4回裏の攻撃になります。2番バッター新井、先ほどの打席でタイムリーツーベースを放っています。いや勝負強かったですよね。はい、ここは気持ちも乗ってると思いますね。そうですね。バファローズ攻撃が噛み合い大量リードで中盤4回の攻撃に入りました。西さん、ダメ押し点、そのきっかけを作っていきたいところですね。ここで点を入れておくとね、相手チームは苦しくなりますからね。確かにその通りですね。インハイ空振り、窮屈なスイングになりました。ノーボールツーストライク、打ちました、ライト下がっていく、下がっていく、入った、ホームラン、ソロホームランが出ました。この京セラドームに美しいアーチを描いてみせました。三塁キャンバス回ってホームに帰ってきました。10対0。いや完璧に捉えました。見事なホームランです。そうですね。バッターボックスには指名打者の小栗、バファローズホームランで得点を挙げています。最初はボール、落ちる球を持ってきました。ボール先行です。アウトコース見送ってストライク、ツーボールツーストライクと追い込んでいます。インローボール、スリーボールツーストライク。さあこれで決まるのか。この打球は落下点に入ります。ストレートに詰まってファールグラウンドへの当たりでツーアウトです。バッターボックスは5番クリ、今日はホームランを放っています。ツーアウトになっています。一二塁間取りました、スリーアウトチェンジ。しかしこの回バファローズソロホームランで追加点を挙げています。4回終わって10対0。これから5回の裏バファローズの攻撃、6番バッター金村、先ほどの打席はショートゴロに倒れています。バファローズ攻撃が噛み合い大量リードで5回の攻撃に入りました。打った、強打、掴んで一塁アウト。バッターボックスは7番ブライアント、まあ、さっきはストレートを打たれましたから、ここは変化球中心で考えた方がいいかもしれませんね。なるほど。この打席初球打ち、これは大きい、伸びていく、フェンス直撃、打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。バッターランナーは二塁まで進みました。ランナー出塁しました。ワンアウトランナー二塁となりました。打ちました、ボールを拾ってチャンスを広げていきます。ランナー三塁一塁となりました。バッターボックスは9番牧、先ほどの打席はライアフライに打ち取られています。ヒットでランナー三塁一塁に変わっています。ファールグラウンドで掴んでツーアウトです。打順は1番に帰ります、バッター水口、先ほどの打席はピッチャーゴロに倒れています。ツーアウトになっています。まあ、ここは際どいコースも含めて狙っていく感じになりますね。なるほど。さあバッターは何を待っているか。あっとデッドボールだ、当たってしまいました。完全にドラゴンズピッチャーが変わります。満塁の場面でマウンドに上がったのは岡田、
2番バッター新井、先ほどの打席はライトフライに倒れています。デッドボールのランナーが出て満塁となっています。西さん、この新井、左ピッチャーとの相性はどうなんでしょうか。打った、右中間に大きな打球、これはどうか、右中間を深々と破るヒットになりました。そしてセカンドランナーも三塁回って今ホームイン、三塁送球、ファーストランナーもホームイン、三塁タッチはアウト。しかしこの回バファローズ3点を追加しています。5回終わって13対0、バファローズのリード広がっています。さらに続きます。ワンアウトランナーなしから DH 小栗、追い込まれてからの一発、バファローズ1点を追加します。続く攻撃、ワンアウトランナーなしから迎えるは5番栗、2球目を捉えました、バファローズ1点を追加します。2回の裏、この回の先頭バッター古久保、その初球でした、バファローズ1点を追加します。6回の裏、オリックスバファローズ打順よくこの回はクリーンナップから始まります。ドレイパー、バッターボックスに入ります。先ほどの打席でソロホームランを放っています。いやー、ナイスホームランでしたね。ここは気持ちよく打席に入ってるでしょうね。はい、この打席も期待しましょう。バファローズ攻撃が噛み合い、大量リードで6回の攻撃に入りました。ファウルになります。打ちました、ライト下がっていく、下がっていく、入りました、ホームラン、ソロホームランが出ました。この京セラドームに見事なアーチを描いてみせました。三塁回って今ホームイン、14対0。いや、完璧に捉えました。見事なホームランです。そうですね、バッターは DH 小栗、バファローズホームランで得点を挙げています。ちょっとすっぽ抜けた感じです。打ちました、これは浅いフライ、ヒットになりました。ノーアウトランナー一塁です。バッターボックス栗、今日はホームランを放っています。ヒットでランナーを一塁に置いています。見送っています、ボール。いいボールですね。インローへキレのある変化球が決まっています。追い込まれました、ワンボールツーストライクです。ファウルになります。取った、アウト、ワンアウトです。これは進塁打になりました。バッターボックスは6番金村、今日はまだ当たりがありません。バファローズ打ちました、高く上がった、フェンス直撃、三塁を回っていく、セカンドランナーホームイン、バッターランナーは2塁でストップ、バファローズ1点追加します。フェンス直撃のタイムリーヒット、15対0、バファローズ大量リードとなっています。バッターボックスブライアント、先ほどの打席でライトへのツーベースヒット、初球打ち、右中間へのヒット、チャンスを広げていきます。ワンアウトランナー三塁一塁、8番バッター古久保、今日はここまでホームラン2本を含む猛打賞を記録しています。いや、固め打ちですね、当たってますよ。凄まじい、痛烈、切りました、ファールボールです。中間守備で来てますから、どの塁に送球するかの一瞬の判断が重要になってきますね。ああ、なるほど。大きく外しています。打ちました、いい当たりだ、左中間に大きな打球、レフト入りました、ホームラン、
スリーランホームランが飛び出しました。大量リードさらに広げる大きなスリーランホームランになりました。追加点が入りました。オリックスバファローズ、いや完璧に捉えました。見事なホームランです。そうですね、バッターボックス牧、バファローズホームランで得点を挙げています。インサイド見送っています。さてバッターボックスの牧どういうバッターなんでしょうか。まあ、穴はありますけど一発の怖さを持っているバッターですね。なるほど、そうですか。ボールになります。ストライクが入りません。ジャストミート、レフト下がっていく下がっていく、入りました。ホームラン、ソロホームランが出ました。この京セラドームに美しいアーチを描いてみせました。今ゆっくりと打ったバッターホームイン。いや完璧に捉えました。見事なホームランです。そうですね、ドラゴンズピッチャーが変わります。マウンドに上がるのは4番手の祖父江。ピッチャー背番号33祖父江大輔。打順はトップに帰って水口。先ほどの打席はデッドボールでした。バファローズホームランで得点を挙げています。打ちました。伸びていく、ヒットになった。打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。バッターランナーは二塁到達。ランナー出塁しました。ワンアウトランナー二塁となりました。抜けたような感じになりました。大きく外れます。インコース、これは外れます。ボール先行です。さあ3球目は何か。ストレートを狙ってたんでしょうかね。ああそうですね、打ちました。わずかに右に切れました。ファールボール、ファウルです。ここもファールです。ツーボールツーストライクです。打ちました。この打球はフライになっています。セカンドが落下点に入ります。バッターボックスには3番ドレイパー。先ほどの打席でソロホームランを放っています。いやーナイスホームランでしたね。はい、ここは気持ちよく打席に入ってるでしょうね。そうですね、バファローズこの回高めのボール、ワンバウンドヒットになりました。ホームに送球する、セカンドランナーホームイン。バファローズ1点追加します。センター前へのタイムリーヒット。バファローズちょっと一方的になっています。バッターボックスには指名打者の小栗。先ほどの打席はセンターへヒットを放っています。初球は変化球から入りました。得意のボールでストライクを取りました。真ん中打ちました。このフライはどうだ、落ちるか。平田が抑えて3アウトチェンジです。しかしこの回バファローズ3本のホームランで追加点を挙げています。西さん、今日はピッチャーがしっかりゲームを作っているわけなんですが、ピッチャーのリズムがバッターにも影響すると言いますよね。一体どんな部分なんでしょうか。打ちました。浅いフライ。このフライはどうだ、落ちるか。ヒットになりました。先頭バッター出ました。バファローズノーアウトランナー一塁です。バッターボックス羽村、先ほどの打席でタイムリーツーベースを放っています。いや勝負強かったですよね。まあちょっと余裕も出てきたんじゃないでしょうか。はい、この打席も期待しましょう。ヒットでランナーを一塁に置いています。打ちました。弾き返した打球はセンターへ。センター掴んでワンアウト。今日はバッティング絶好調。この打席でスリーベースヒットが出ればサイクル安打達成となります。やっぱりスリーベースが一番難しいですよね。打力だけでなく足も必要になってきますからね。そうですか。さあこの場面でサイクルヒット達成なるんでしょうか。アウトコース打ちました。ここは打ち上げています。取ってツーアウトです。バッターボックスは8番古久保。先ほどの打席でスリーランホームランを放っています。いやーナイスホームランでしたね。ここは気持ちよく打席に入ってるでしょうね。はい、この打席も期待しましょう。ツーアウトになっています。際どい、膝元よく見ていきました。打ちました。さあどうだ、この打球は落ちるか。どうだ、ヒットになった。ファーストランナーセカンド回って三塁に向かう。チャンスを広げていきます。ツーアウトランナー三塁一塁。バッターは9番牧。
先ほどの打席でソロホームランを放っています。いやー、ナイスホームランでしたね。はい、ここは気持ちよく打席に入ってるでしょうね。2球目打ちました。ここはフライになっています。取ってスリーアウトです。ランナー出ましたがバファローズ得点には至りませんでした。打順は1番に帰ります。バッター水口。まあ、ここはさっき打たれたシュートの使い方には注意したいですね。なるほど、組み立てのポイントになってきそうですね。打ちました。これはスタンドへ入りそう。切りました。ファウルボールです。ボールカウントはノーボールツーストライクです。打ちました。抜けていきます。ヒットになった。先頭バッター出ました。バファローズノーアウトランナー1塁です。バッターボックスは2番新井。先ほどの打席は内野フライに打ち取られています。ヒットでランナーを1塁。ランナースタート。キャッチャー2塁送球する。タッチアウト。盗塁失敗。打ちました。2球目打っていきましたがライトライナーに倒れています。これで2アウト。今日はバッティング絶好調。この打席で3ベースヒットが出れば。打ちました。いい当たりだ。打った瞬間確信した。入った。ソロホームランが出ました。この京セラドームに見事なアーチを描いてみせました。三塁キャンバスもあってホームに帰ってきました。いや、完璧に捉えました。見事なホームランです。そうですね。バッターは DH 小栗。バファローズホームランで得点を挙げています。これはファールグラウンドへのフライです。変化球に泳がされて取りました。アウト。しかしこの回バファローズソロホームランで追加点を挙げています。オリックスバファローズ打ちに打ちました。大量リード、大量得点で勝ちました。初戦を飾っています。まずは1勝です。小宮山さん、まずはホームで迎えた初戦を取りました。非常にいいスタートが切れましたね。そうですね。もうとにかく最初のゲーム勝つと負けるがもう大違いですから、まあ良かったと思いますね。そのいい流れ明日も期待しましょう。勝ったオリックスバファローズ大量点を取って大勝ということになりました。一方のドラゴンズですが痛い敗戦となってしまいました。ご覧のように日本シリーズ第1戦はオリックスバファローズが快勝ということになりました。今日の解説は